まずは準決勝進出おめでとうございます。まあ、ご自身の得点もあったかと思うんですけど、先ほどの試合の振り返りと、明日の準決勝に向けて一言お願いいたします。試合前から今日苦しい時間帯が多くなるってことが分かったんですけど、まあ、それを耐え忍んで、ワンチャンス、少ないチャンスで取れたのは、準決勝、決勝に向けて非常にいい、なんていうの、非常にいいものになったかなと思ってます。また明日も頑張ってください。